はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ファイナルファンタジー5ピクセルリマスター、前回フェニックスの塔をクリアしたので、次は第3の石板を取りに行きます。海の底より深い場所に炎に守られているところということで、で石板あれ解放したっけ、なんか何取ったんだか覚えてねえんだけど、取ってないよねよ、3つしかまだ。大広間は駆け抜ける、エクステスソウル逃げよう、こんなやつ相手にしてられん。ダッシュがあるから早い。でてかフェニックスの塔行く前にさ、石板から回収しとけばよかった。何がいいかな、これなんだ、あ賢者の杖か、ちょっともらっとこう。これ確かホーリーの威力上がるんで、ホーリーの威力上がるんだけどさ、赤魔同士装備できなくね。まあとりあえず持つだけ持っておこう。であと2つ、ハーブベル、あれこれなんだ、アサシンダガーか、これはサスケの刀か、これホーリーランスっぽくね。で斧でしょ、どうしよう、とりあえずサスケの刀とアサシンダガーにするか。龍騎士とか全然使ってないからね、ホーリーランスがいるかって言われたらちょっと微妙なところはある。でアサシンダガーは多分探検だからいろんな人が装備できるから汎用性が高いと思うんだよね。アサシンダガーゲット。あれもう一個取れんだっけ、え、そんなことないよね、自動ではやってくんない。じゃあ出よう。駆け抜けろ大広間を、エクスデスソウル、そして逃げるです。トンズラしよう、さよなら。モノマネ師とか全然なんかろくなもんつけてねえかんな、一回見直す必要があるよね、もうちょっと真面目に。でちょっと待って、エクスカリバー、アサシンダガーで81か、110、要はアビリティ剣装備を外して乱れ打ちにして、多分アサシンダガーだよね、やっぱり汎用性は高いな。で源氏の小手、何がいいんだ、エルメスの靴が一番、まあ、使いやすい、何にでも使いやすいかな。こいつエルメスの靴にやる必要ねえかな。でレナが、あ賢者の杖装備できんじゃん、賢者の杖一応ちょっと見てみよう、聖なる魔法を強化する杖で使うとレイズ、あそうなんだ、それはそれで便利だな。でタコツはもうあれ良いんだな。で金の髪飾り、守りの腕輪じゃなくてエルメスで良くないか、普通にホーリーをどんどんぶっ放していこう。でこいつはモノマネしてればいいんで、装備は何でもいい。さてでは海底にあるって言うんだけど、なんかヒントみたいなのあったっけ、そのどこら辺に埋まってるよみたいな、全然わかんないから、なんかここら辺だった気がするんだけど、なんかね地面がね割れてるんだよね。あった行こう、記憶を頼りに。大開口地下1階、あまたこいつらいるじゃん。このガーゴイルって強さ変わんないのかな、まあ、たまにはねやってみますか、1体ずつぶっ倒すっていう方法。アクアブレスでまずは700、弱で白魔法ホーリー
でモノマネかひでえひどすぎる。回避された。弱い左打ち。後ろに行くと半分、さらに半分になる。魔法剣フレアやった方が良さそうだな。やばい、長期戦になると高々ガーゴイルごときで長期戦になるとは。特に使うものがない。こいつはいいや。召喚結召喚がない。テレポを使うためにあれにしたんだ。やるか。でこいつはやって魔法剣フレアでモノマネ。ライジングさんって魔法剣さ通じるの？そもそも。白魔法が使えないんだったらもうかなり雑魚だなこいつは。あぶね、なんか聖なる攻撃かと思った賢者の杖。よし、乱れて。どうだろう。1200。前に当てればそこそこだ。倒した。結局両方一緒に倒すっていうね。これのヒントどこだったんだっけ。本当にお燃えている。地形ダメージはなさそうだけどさ、もうちょっと奥行くと地形ダメージありそうだな。正体不明とかなんだこいつ。とりあえず方位また時空になってちょっと活性とかむちゃくちゃ強え。乗り移りひどい。経験値とかにはなってんな。ちょっと待って、これ全投げ欲しいわ普通に。まずファリスはもう時空じゃなくて召喚でいいでしょ。でレナはやっぱり白魔法必要だよね。でここはちょっとこいつ本当にもう全員投げにしようで、逃げる系はあるし盗むにしとくか。さあどっちだ、こっち行こう。宝箱、正体不明、召喚、シールドラ、銭投げ。2000、1200とか弱っ。ちょっと待って、ワンダーワンドじゃなくて名前忘れた、ウィザードロッド、これ装備させよう。水遁の術とか。なんでこんなとこに1個だけ落っこってんの、もったいな。召喚シルドラ、これでどんだけ変わってる。サンダーストームの威力、さっき2000ちょいだったの。3000、やっぱり強い。キュー賢者の杖とかなんか異常な強さを誇ってんだけど、ここめちゃくちゃ特攻だな。なんかなぜか寝れるところがある。寝よう。アンデッドだからか、なんかわかんないけど、なんかわかんないけどめちゃくちゃ強い賢者の杖が。でこれはあからさますぎだけど、正体不明よ。え、結局シルドラで倒せんだっけ。殴ろ。あ、一応倒せるか。3000あれば倒せる。これって絶対やっていいの、まずくないか。起動、なんかそんな予感はしたんだよな。あとはもうファリスの、ふなんか右から行けたな。マジックパワーに気をつけなきゃいけないっていう。まあ闇雲にスイッチを押せばいいってもんでもない。3900とかめちゃくちゃコスパいいな。いやわかんねえ、これはわかんねえ。ギャーひどい。どこだこれ、しかもわかんねえところに落とされたな。
何？4戦で死なないとか、かなり強いです、あの正体不明。ねえ、殴れ殴れ、ゼリ投げる。800とかさ、もはやゼリ投げが効かなくなってきた。理由は分からんけど、マジゼリ投げのダメージが何に依存してる。下に行ったな、上の階段もあったよね。これ何、これどっからどう行けばいいの。死の戦国、無駄無駄無駄、終わるよそんな。見られ撃ち傭兵じゃあ800とか、結局シルドラ2回使う羽目になる。アサシンダガーがなんか属性ついてたりすんのか。アンデッドにアサシンダガーなんか効かなそうだしね。っていうかさ、どうしたらいいんだマジで。宝箱減ってる。バッツ前出てるよね。前に出てそんな弱い。乱れ打ち250とかさ、弱すぎだろ。アビリティポイント5、それなりに稼げんな。対抗者無駄遣いしてるけど、そんなに無駄遣いする余裕もないんだよね。やべ、すげえ減ってる。これはちょっとククル真似を真似てから乱れ打ち。倒してくれ。倒せない。そうか、4000で倒せねえもんな、賢者の杖の。で結局またサンダーストーム打つ羽目になる。6、かなり持ってるな。ちょっと1回エーテルかけとこう。帰る余裕のある時にやっとかないと。フェニックスのなんかさ、めちゃくちゃ赤字だよね、ダメージ量から。いや、このさ、吊るされた正体不明がめんどくせえ。これも殴るでしょ。もうちょっと節約でいこう。70仕方ないんだ。死の手30カウント。あれ、これもしかしてさ、反撃士の宣告になる。はいはい、レナにあれ飛びさせておいて正解だったな、エルメス。てかレナが殴ってりゃよくねえか。もうくそ、蹴りが早い。あ、だってドワーフ王国とか変なとこ来たぞ。たった5人。ちょっと待って、宿屋あるんだったら宿屋で寝たい。ここ武器屋だ。何でも売ってそうだな。ただ全部持ってるしな。こっちは、あー、第一のハンマー、菊一文字か。魔封じって攻撃力0なんだ。あれ、前後左右だけか。まあそうだね。まあでもここまで来ればもう伝説の12の武器を頼ればいいわけだから、そんなに買うものないよね。ラリボーがトンネルを掘っている。世界一周させる魔法のランプ。あ、そんなのあったな。1回だけ召喚できるっていう。で1234、もう1人いたな。こっちか。ちょっと待って待って待って、もう少しドワーフ王国を見たい。こっち、え、なにこれ、え、どこに行くのこれ。8階とかなんか普通に来ちゃったんだけど。トンネルっていつ開通すんだ。なんかまだ開通しなさそうだな。一応行ってみるか。この長い長い長い道のり、敵が出ないだけマシだ。
地鳴りがする。この上は森。ああ、なるほど、これでなんかヒントがあったんだ、蜃気楼の街の。で行ってみようって言って蜃気楼の街が現れると、コテージしかねえじゃねえか。クソ、宿屋くらいって、こんなとこで宿屋やっても赤字だよね。いやでもドワーフの人たちが泊まりに来るかもしんない。たった5人だけど、みんな自宅に帰るか。宿はマジで必要ないな。 あれなんだ、上のところになんかちょびっとあるやつ。あ、これ普通にみんな攻撃しよう。もうレナ超アタッカーなんだけど、ありゃ300しかない。もう、あ、ミスって多分あったな。デスが発動したんだけど効かなかったんだな。ああ、ひどすぎる、喉を痛めた。どうだったんだろう、分かんない。いやー、レナもう1しかない。食らったら死ぬ。風水師入れるか。ちょっと風水師入れよう、きつすぎる。クルルだな。ここを風水師にして、こういう時にしか、もう銭だけが弱えかんな。煙邪魔にしよう。いざとなって逃げる。でケアルガで1回で助けてくるでしょ。快適、なんか気にせずバックアタック食らってるし。殴れ殴れ、早い、めちゃくちゃ早い。とりあえずスイッチを押して押して押しまくる。ミステリーワルツ減りそう、やっぱりな。あ、デス効いた、効かねえし、むしろ回復してる。なんなんだこのアサシンだかとか、めちゃくちゃ相性悪いな。じゃあこれやっぱエクスカリバーでいいじゃねえかよ、今思ったんだけど。すっげえ今更だけど、剣装備にしよう。騎士剣装備できないのがマジで痛えな。え、どこはどうなってんだこれ。弱いし、いや弱くはないだろうけど、賢者の杖に比べれば全然弱いな。だってちょっと待って待って、なんでなんでなんで、毒になってるから。げっ、毒になってると発動しないんだ、知らなかった。毒恐るべし。あ、なんかスイッチ押したからか。あ、待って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 、もう石板じゃねえかよ。もうちょっとあの宝箱取りたい。2000、反撃された。4000、異常火力者。剣の前、これは効く。わあ、めちゃくちゃ弱い剣の前。後ろに下がってるしね、しかも。これでどうだ、表紙開いた。2000も強いんだけどね、全然一発で倒せねえし。地形を使うことはない。カイザーナックル、そしてここの宝箱さ、取ったのかどうかがよくわかんないんだけど、全然ミステリーワース減るんだって。だから、あ、なんか死んないけど倒せんな、なんでだ。ミステリーワールズの力がわからん。
で、さすがにちょっと変えよう。アビリティ、まあ、白の方は OK でしょ、召喚も OK でしょ、クルルだよ。だからモノマネしにすっか。で、煙玉とかはもう確実にいらないから、戦うものは別にって感じだしね。なんかあんまりつけるものがない、そもそも。全体につけとこう。チャクラ、これ自分の瞳としか回復できないからね。盗むもな、別になくていいしな。全投げだけでいいや。ライジングさん、後ろから攻撃できるようにしよう。 VV なったこいつ。お前を殺せとの命令だ。 V3 人いるな。これは銭投げが役に立つか。玉ねぎ3人衆、意味わかんない。とりあえずシルドラをかけておこう。でどうだ、なんかわかんない、わかんないけど、ホーリーじゃないとこ。4000、マネロで魔法剣フレア、結構使うな。これ1体ずつ排除してっていいのかな。まあいいや、1体ずつ倒していこう。すごい、マジで。フルキ、なんか回復した、理由がわからん。やばい、出たか。やばい、480、死ぬ、死んだ。どうする、火力で押し切るか。サンダーストーム、クルルのマジックパン、なんで銃しかないの。なんか使ったっけ。いけフレア、3800、強い、は強い。ゲー、復活した。デルタアタック200、石になるんだよね。これは本当にめんどくさいシステムだな。ちょっと待ってね、よみがえらせたい。まずで、こいつ、痛い、200で、ケアルガを一回唱えて、で金の針で一応よみがえらせて、であと上殴って、倍だって484、490、やっぱ微妙に死ぬな。でフェニックスの腕、ちょっと待って、全投げだな。頼れるべきは全投げ。ちょっと待って、殺せ殺せ殺せ。いや殺せなかった。こいつも4500と。めちゃくちゃ当たるんだけど。いけ、もういけいけでいく。これ復活するために必要だな、アタック使ってた。白羽取り、え、まだマジックパー大丈夫、まだ大丈夫だ。で、ちょっと待ってね、あの一回ジェニー投げて、せのか、ケアルが使ってたよ。ホーリー使えば終わったっぽかったのに。ちょっとデルタだっけ、ちょっと体勢を立て直そう。ちょっともうちょっと考えよう。あの早送りすると攻撃しちゃうから、まず木の針で直す。でちょっと待って、誰かこいつ攻撃して、でバイ、やべえな、白魔法で回復させよう。 OK、 やるか。でファイバー、これ一回変えよう。で今召喚シルドラやって、でその後銭投げて終わらせる。これで終わりだ。ヒッタしか取れないし、消えろ。いけ、スタンダーストーン、これだ。
これでジエンド。倒せね。ナンパワンだこいつら。全投げずっと投げてるのが一番いいな。ちょっと待って、白魔法のケアルがちょっともう一回必要で、金の針、多分もう戦闘がすぐ死ぬから、まず上を一回投げる。二回くらい投げてもいいよな。で後ろも一回こいつ殴る。強っ。青魔法ホワイトウィンド装備ってかランニングしてくるべきだった。ちょっとモノマネしよう。お、いいねいいねいいね。ちょっとモノマネが役立った。ケアルがどんだけ回復するかちょっと分かんないけど、で上をもう一回殴ったら総攻撃だな。上を殴ったら召喚して、適当に殴って、いやいやいや早いよ早い早い。あ、間違えした。こいつはもうダメ。金の針、でちょっと待って、誰が死んだのか分かんなくなってきたよ。で白魔法で一回やっぱりちょっとケアルがかけて、でシルドラ銭投げ、このパターンで決まれば全てがうまくいくんだけど、どうだろう。で銭投げ死ね。聞けなくてなくてなくて、やった倒した。超苦戦したマジで。第3の石板何か書いてある。メテオ、やった。これは普通に手に入れたんだ。誰かを倒すことなく。じゃあ出よう。アビリティで時空にして、テレポで出して、じゃあとりあえず武器を回収してこよう。クーザーまで行ってこいさ。次元の狭間に送り込まれちゃうからね、何も考えないで行くと。670まで来たか、クルル。金が今どうなってる。13万か。シールドドラゴンが出たらちょっと倒してみる。クスデスソーダ嫌だ。やるのか。めんどくせえことすんな。これ倒しても無意味だからね、はっきり言って。じゃあ石板を置いて、で、まあ、いると言ったらとりあえずホーリーランス取って、あとなんだ、ちょっと見てみよう。これいらないいらない。ファイアビュート、弓か、まあ、弓も別にって感じだけどな。ルーンワークス回収しよう。であと弓でいいか。さあ OK。 じゃあもう一個、滝の裏がなんちゃらって言ってたところっすね。まあそこは次行くとして。
じゃあ次回はそこのところからやっていきたいと思いますので、あ、シールドドラゴンだ。ちょっとやるだけやろう。今の俺なら倒せるはずだ。フレア。で、これ効く？シールドドラゴン攻撃。いった返された。サメか。メテオ。見せてやれ。モノマネ。メテオは入るでしょ。800、300、900。すっげえ、ダンスか。全然。あれだな。1000、600、700、500。どうなの？期間。ディスペルこれさ、効く？え、どう？ちょっとわかんないんだけど。2000、1400。あれ？なんで逃げてったんだけど。あ、それともアビリティポイントもらえる。経験値はもらえなかったな。アビリティポイントはもらえる。というわけで、まあ、メテオも見れたし、いいでしょう。というところで、今回はここで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価いただけるとありがたいです。